はい、どうも皆さんこんにちは。沖縄の大学生オスネです。今日私がやってきたのは、バークレイズコートみたいな、なんかちょっと英語読めないのではなんて読むのか分かりませんけど、まあ、いわゆるショッピングモールみたいなところで、奥から電気屋さん、このベスト電気っていうのは沖縄にしかないですよね。なんか山田電気グループらしいんだけども、それから、セカンドストリートにゲオにリューボーっていうね、まあ、こうスーパーですね。那覇の県庁前駅のデパートにあるスーパーも同じリューボーですよね。それから100円ショップのダイソーとか、ゴルフ屋さん、ゴルフ5ってあれ全国にありますよね。あとは、九州の今日は何をお目当てに来たかっていうと、こちらですね。本日私がやってきたのはこちら、スシローでございます。私ね、回転寿司はもともとくら寿司によく行っていましたし、最近は浜寿司が多いですね。スシローっていうのはね、三大回転寿司の中で私一番行ったことない寿司屋だと思うんですけれども、今回はですね、こちらの旗に書いてあります通り、なんとですね、大トロが100円で食べられるというね、GoTo スシローキャンペーンがやってるということで、早速ね、大トロ100円食べていきたいと思います。今回はむしろこれにしか興味がありませんから、私大トロがね食べたいだけなので、さっきご飯を食べてきましたから、出ないとね、空腹の状態でスシローなんか来たら、ね、1人で5000円くらい食べちゃいますから、そんなお金は到底ないんでね、なんかそんなに、食べなくて済むようにね、さっきもうご飯を食べてきました。はい、その状態で、スシローにちょっとだけ入りたいと思います。はい、こちらですね。すごいシーサーがいる。テーブル席でもカウンター席でもどっちでもいいっていうボタンを押したら、テーブル席に通されました。このね、タッチパネルのなんだこの期間限定のねところ、一番いいところに、書いてあるこのね、特ネタ大トロ100円ですね。こちらをとりあえずまあ注文していきたいと思います。あんまねこういろいろ眺めてるとね、ついつい食べたくなっちゃいますんで、なんか余計なものをねいろいろ注文して会計が膨らまないように気をつけてまいりたいと思います。こんな感じで、普通にね、なんていうんですか、普通の回転寿司ですよね。さあ、意外とねそんなに長いこと待つことなくやってきました。こちらが特ネタ大トロです。ちょっとなんか筋が多いところではあったんだけれども、でもまあめちゃくちゃ美味しそうですよね。客席に置いてある醤油はこちらのスシロー合わせ醤油甘口っていうやつなんですけれども、スシローはね東日本エリアですね、関東とか東北とか北海道では普通の、なんていうんですか、しょっぱい醤油が置いてあって、もちろんこの醤油もしょっぱいんだけども、西日本エリアでは甘口醤油が置いてあるんですね。だからちょっと私みたいにさ、こう関東のさ醤油で生まれ育ってさ沖縄にやってきた人はさ、ちょっとなんか残念ですよね。別に甘口醤油だっていいんだけどもさ、普通の醤油が食べたいですよね。で、この大トロですよね、もうすんごい美味しい。まあなんかただちょっと筋が多かったので、なんか思ったよりさ、こうなんていうの、全部一食単に溶けるってことはなかったんだけれども、でもすごいもう本当に本物の大トロだなっていう感じでね、もうすごい美味しかったですね。普段スシローに来ないんでね、いつもスシローで300円で売ってるっていう大トロとこの100円の大トロがどれくらい違うのかわからないんですけども、別にね普通に大きい大トロでしたからね、まさか大きさが3分の1になってますとかそんなことは決してないと思うのでね、これで100円で食べられるなんてね、本当に素晴らしいですよね。多分もうこれ原価割れしてんじゃないですか、わかんないですけどね。大体飲食店っていうのは原価を3割に設定するようになってるっていうね、まあこれが業界の普通のことらしいんですよね。私飲食店博士じゃないのでわかりませんけれども、大体ねなんていうですか、こうピザ屋さんのピザは1000円のピザだったら、まあ、原価300円になってるわけですよ。けれどもスシローっていうのはね、原価、5割を超えてるそうですよ。なんかよくね東洋経済オンラインとかでね特集されてますよね。スシローはすごいみたいなね、やっぱ回転寿司業界っていうのは競争が、すごいのでね、なかなか生き残るためにはいろんなねことをして、まあ、身を切るっていうんですか、もうギリギリのところまでねサービスしていかないとお客さんが来てくれないんでしょうね。こちらが、うなぎですね。私寿司といえばやっぱうなぎが大好きですので、まあ、これちょっと一皿150円ではあったんだけれども、まあでもせっかくなのでうなぎ食べてみようということでですね、食べてみました。これはね本当に美味しかった。なんかこの炙り具合が最高ですね。なんかやっぱうなぎ美味しいなと思ってね、浜寿司とかくら寿司のうなぎっていうのもすごい美味しいんだけれども、ここのねスシローのうなぎもなかなか美味しかったですね。で一皿ね150円でうなぎが2貫乗ってるっていうのは別にね回転寿司のポピュラーな値段設定だと思いますので、特別高いとかそういうこともないし、それでしてね高級なうなぎが食べられるんですから全く文句はありません。これは本当にいいネタですね。それから、期間限定の100円商品、こちらはズワイガニなんとか包みですね。このさ、なんで私はこの状態で包みっていうのかわかんないんだけど、包みってさ、なんかさ、こう、なんていうの、こう、海苔でさ、包まれて初めて包みっていうものだと思うんだけど、わかんない。全然、寿司の専門家じゃないんでわかりませんけど、なんでさ、このさ、ただ海苔の上になんかご飯とネタが置いてある状態を包みっていうのかわかんないですけど、まあ、包んで食べろってことなのかな、よくわかりませんけども、まあ、なんか食べ方もわからないのでね、まあ、とりあえずなんか包みは包んで食べるものだと信じてこうやって食べようと思ったんですけど、でもちょっと大きすぎてね、口の中には入らなそうでした。でこの上に乗ってるカニ味噌を見せようとしたらね、ちょうど商品が到着したようです。まもなく一つの注文いただきました商品が到着いたします。
なんか5皿くらいだけ食べてね、さっさと帰ろうとか思ってたんですけれども、なんかやっぱさ、いろんなさメニューを目にしたらさ、どんどん食べたくなっちゃって結構いっぱい注文しちゃったんですけども、まあね、あの一気にいろいろ注文するともう慌ただしく次から次へとお寿司が到着することになりまして、トイレに行くとか水を汲みに行くとかでね、席を立つに立てなくなってしまいますから注意が必要ですね。こちらマグロですよね、お寿司の定番。やっぱりね、あのお寿司屋さんに来たらマグロは外せません。ベニズワイガニの方には、醤油をかけまして早速いただくことにしたんですけれども、また次の商品が来たようだ。ズワイガニはめちゃくちゃ美味しかったですね。もう口の中でとろける感じ、こうカニ味噌とね、あのなんていうんだろう、カニの身の部分っていうのをすごいあの合わさって美味しかったですね、最高で。続いて到着したのはこちらアナゴですね。こちらもあのこの紫っつうか茶色っぽい皿は150円のようですけれども、アナゴがね、あの大きなアナゴが乗っています。すごいこのズワイガニ口の中でとろける感じ、本当に最高でした。ズワイガニとかね、普段なかなか食べることありませんから、こう100円でねズワイガニが食べられるなんて、本当にね回転寿司というのは素晴らしいものです。続いて、これがなんだっけ、あの天然マグロのネギトロですよね。これも美味しかったですね。結構な量のマグロが乗っていますから、すごい100円でねこれだけの量が乗ってるのなかなかいいんじゃないですか。スーパーとかね、市場とかに行ってね、ちょっとあの一口分だけネギトロくださいなんていう買い物はできませんから、こういう風にねこう一口分だけのね、あのいろんな高級食材をね一度に楽しめるっていう、それがやっぱりねこうお寿司屋さんの魅力ですよね。本当に美味しいです。それから、こちらがマグロですね。さっき取ったやつだ、これもね、あの食べていきたいと思います。やっぱマグロはね、醤油をかけるのが一番ですよね。このね、お寿司屋さんのマグロっていうのも原価が高いことで有名な商品ですよね。マグロって1匹だって数万円するんでしょ。マグロ1匹買おうと思ったことないんで全然わかりませんけど、多分そうですよね。1匹1000円とかじゃないですよね。1000円なわけはないな、2000円とかそういうレベルでもないですよね。本当に万の単位なんでしょう。すごいですよね。そんな高級ね食材をね100円で食べられるなんて本当に素晴らしいですよ。本当に美味しいですよね。本当にマグロっていうのは美味しい。最近マグロにハマってるので、あのスーパーとかでね半額マグロがあったら必ず買ってるんですよ、お刺身ね。本当に美味しいな。まあ、あの私はね食通じゃありませんし、世界一さ高級なマグロとか食べたことないから、このマグロが果たして本当に美味しいっていうのは、その相対的にねどれほどまで美味しいものなのかよく分かりませんけども、まあ、でも私の感覚ではもうね火の打ち所のない最高のマグロでしたよ。なんかさっきね、あのインターネットでさ、どこのあの寿司屋が一番美味しいのかなと思っていろいろ調べてたんだけど、なんかブログにさ、回転寿司のさマグロはいまいちとか書き込んでる人いますよね。回転寿司っていうのは安さがさ売りなんだからさ、回転寿司まずいとかね文句言ってる人は最初からね回らないお寿司屋さんに行けばいいじゃないですかね。何なんですかねそういう人たちってね。はい、じゃあ続いて、待望のアナゴでございますけれども、こちらは甘だれをかけていただきたいと思います。やっぱね、マグロと、マグロじゃない、ごめんなさい、うなぎとアナゴはねもう甘だれって決まってますよね、これはやっぱね、なんて言うんだろう、お砂糖たっぷりみたいな、なんかそういうのをかけるからやっぱ美味しくなりますよね。本当にこう甘だれをね発明した人は天才だと思います。本当に美味しい。このね、あのアナゴ本当に口の中でよくとろけましたね。これはね最高でした。いや本当にね、あのスシローのアナゴ美味しいですよ。でもはま寿司のアナゴも美味しいですし、くら寿司のアナゴはどんなだったかよく覚えてないけれども、やっぱアナゴって美味しいですから、あの皆さんもね、あのお寿司屋さんでね、まあ、私はマグロしか食べないとかいう人がいたらですね、あのぜひね、あの一度アナゴを食べてみるといいと思います。こちらは、ネギトロでございますね。これを注文したんじゃなくて流れてるのを取ったんだっけな、忘れちゃった。でこれも流れてるのを取りました。大トロサーモンですね。大トロサーモンがね、なんかあの注文のねタッチパネルに見つけられなかったわけですよ。握りのね、この今触ってるんだけど、サーモンのところにね、大トロサーモンってさ、紙のメニューにね、あの今テーブルの上に置いてある紙のメニューに大トロサーモンみたいなの書いてあるんだけど、このタッチパネルに大トロサーモンなかったんですよね。私が探すの下手だったのかな、よく分からないんですけど、まあ流れてるところを見つけたのでね、それ取っておきました。でこのネギトロもすごい美味しいですね。なんかさ、すんごい軍艦の上にさ、もう頭でっかちな感じでいっぱいマグロが乗ってるの。さっきもネギトロ食べたじゃんって感じなんだけども、なんかマグロ大きくていいなと思ってね、いただきました。他の回転寿司はね、軍艦ってもうちょっと小さいと思いますね。なんかかなりサイズ感があっていいですね。ボリューミーなネギトロ軍艦でございます。美味しいな。こんなにだってもう落ちそうなね、もうこぼれんばかりに、ネギとマグロが乗っていて美味しいですよね。あ、ネギトロのネギっていうのはあれですよ、野菜のねネギじゃないんですよね。ネギトルっていうね、なんかそういう日本語から来てるわけですよね。で続いてこちらですね、締めの一皿がジャンボトロサーモンですね。こんな端から端までさ、15センチくらいあったかな、すんごい大きいサーモン、これがね100円で食べられるなんて素晴らしいですよね。本当に美味しかったですね。このトロサーモンのねとろける感じが最高でした。会計ボタンを押すとね、店員さんが飛んできて、なんかお皿のね、あの枚数を定規みたいので測るんですよね。一瞬でお皿の枚数が分かりまして、でこのお回復系札を持ってですね、セルフレジで会計をするという仕組みでありました。はい、ということでですね、今日は990円で、お寿司をたくさん食べられました。ただあの LINE Pay のね 3% クーポンがあったので、それを使って961円かな、自分が払ったのは、それで、まあいろんなお寿司が食べられて、いやすごい美味しかったですよ、またねあの機会があったら来たいと思います、ありがとうございました。
星ねチャンネル見てくれてありがとう。